ここだよ。あれ？入れねえよ。ここだよ。今日の鍵は開いてる。これは。これは広場だと思うよ。ゴミだ。はい。
い。ごめんね。ほら、やった動画あるでしょ。もうパパ言ってじゃない。パパが一番前だよ。いいな、手をつなげればいいの。かけないやだから。リンポかけないなんて言って。リンポ、転ばないです。あ、これまではリンポ、スティックだけないです。コロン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 。コロコロコロがおいでかもしれないけどね。コロリンコロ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 ン。コロンコロンコロン。おいしい、おいしい。そうよ。でもこのお寺入れないよ。傘持ってきてないからな。大丈夫、大丈夫。広場だ。何それ、こっちだ。滑るよ、ここだったら。歩くんだよ。
ゆっくり歩け。まだ聞こえた。お寺の方にですね、なんかゼロンでしょ。やってくれたの。広い道路があるぞ。あ、お寺もう見えたよ。なんでどこ？もうお寺見えた。もうすぐだよ。もうすぐだよ。誰かまだか見えてなかった。なんか木とかが詰められてるし、お寺って間違えてる。なんだ？なんか看板が引いてあるよ。林道沢田線。やった！お寺見つけたぞ！なんか匂いがする。煙の匂い。これ。叩いて鳴らしてってね。全然鳴らないよ。ぺちゃんこだ。元がないんじゃないか。ちょっとこっちから見てみる。ねえ、これ持っといてね。なんか薄っぺらだよ。そういうものなのよ。珍しいね。射撃場あるってどこ？あとやね、射撃場があるね。